ん。と、今回の聞きどころは？いろんなことがありました。だって、4ヶ月ぶりだもん。そんなこんなで、始まりまーす。ということで始まりました。はい長かった お久しぶりです。お久しぶりです。ねまあみんなの前にはビニールシートを貼って、はい、いろいろ気をつけつつも集まれました。はい、はい、やった、ね、よかった。さあどうなるかよくわかりませんがドキドキします、うん、ちょっとね、うん、ブランクがありますが、はい、大丈夫、うん、行きたいと思います。ゆかちゃんさとみんに聞いてみたいこと。マスク用スプレー使ったことある？うん、まあ今ね、うん、マスク手放せないじゃないですか、はい、で長い時間使ってるとやっぱりマスクスプレー、うん、リフレッシュにもなって除菌もできるならと思って見てるんだけど使ってる？使ってないです。松尾は。私も使ってないです。あれってさ、うん、なんであんなにちっちゃいのにあんなに高いの？ねえ、それは思います。なぜでしょうね。やっぱり必要な人が多いから。たくさん作れないから欲しいなと思うんだけど、うん、ちゃんと除菌抗菌って書いてあるのは意外と売り切れだったりする。で匂いだけのやつはあるんだけど、はい、匂いだけか。匂いって好みがね、うん、結構あるじゃないですか。私もあんまり匂いが強いのが得意じゃないので、うん、うん、ちょっとそれはないかなと思いつつ、でも私洗ってるのがピッタマスクを使ってるんで、もう何回も使ってるんですけど、うん、食器用洗剤で洗ってるんですね、うん、だから食器用洗剤の香りというかしっかりあれも除菌が入ってるし、うん、あれの香りがついてるからかちょっと匂いが気になるっていうのがないんですよね、うんうん。私はリフレッシュしたいときはマウスウォッシュ、うん、ほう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 、口の中をリフレッシュで匂いもしばらくはそうですねするんで、あ、それいいね、うん、うん。あと除菌とか気になるのはマスクをいつも 2,3 枚持ち歩いてる。うん、それいい考えだ、うん、うんうん、なるほどね。はい、ということでもうオープニングから長くなっておりますが行きたいと思います。今回も楽しくお送りしたいと思います。各週金曜更新。銀プロメンバーの楽しいトークはどう？略して金銀どう。お相手は庭しほり、松尾ゆか、田中さとみです。皆さん最後まで楽しんでくださいね。この番組は銀プロダクションの協力でお送りします。特別企画、オチがなくても許してね。はい、このコーナーは、まあ、久しぶりに会うということで近況報告したいなと思います。聞いてほしいことを話す。美味しいから食べてとか、面白いから見てとか、オチがないかもしれませんが許してくださいもう最初からうん、ずっと許してくださいトークをしてるからか、うん、その自然にそのしほりんの許してくださいトークが本当に自然に入ってくるずっと言ってたね。ずっと言ってた許してくださいトーク。お家で撮ってるんで、うん、はい、音量がバラバラだったりするけど許してくださいね。そうここにもつながりました、うん、はい、では一番手私言ってもいいですか？はい、オープニングのマスクつながりなんですけど、うん、私マスクが苦手でずっと言ってたじゃない。なのでこの4ヶ月より快適に過ごせるマスクを探す日々だなっていうはい350回の時に動画で縫わないマスク作り紹介させてもらって、あれも良かったんだけど、だんだん暑くなってくるとタオル地はちょっと暑いなと、うんうん、で、ゆかちゃんにもらったピッタマスク、はい、ずっと取ってあったんで、それを試して、で、
それを元に型紙を作って、うん、そこから微調整を加え、うん、自分で縫う手作りマスク作りました、うん、すごい。ちゃんと形がはまってくると鼻先と口元は一切布が触れない、うんうん、からもすっごい快適で、たまにつけたままコーヒーを飲もうとするぐらい、すごい快適。へえ。だから布の質も肌にきっと合ってるものを見つけたってことですね。布もいろいろなものを試しました、うん、はい。でせっかくそこまで快適なものができたのに、うん、この暑さですよまたその布地では暑いなっていうことで、うん、今は洗えるひんやり夏用布マスク、うん、街で見かけたら買い、ネットでも買い、はい、形と材質と合うものを探しております、うん、まあね、この先長いマスク生活になりそうですから、うん、また今回ベストに作ったマスクがすぐ活躍するんじゃないですか。涼しくなれば ね、うん、あと縫わないマスクもまた冬になってくれば、うん、ね、うん、そうですよね。すごいな、研究の仕方というかね、熱心さが半端ない。マスクが嫌いなの。そっか苦手なの、うん、だからそこですよね。苦手で嫌いででもしなくちゃいけないから快適にしようっていうところがすごいと思う、うん、苦手だろうとなんだろうと、なんかその我慢しようって思わないあたりが、改良させていこう、いいものを作ろうっていう、そう思える人は本当にすごいなって私は思います。だって頭痛くなってくるんだもん、うん、息苦しいだけじゃなくて、酸素不足になるってことかな、うん、ね、頑張りました。すごい、さすがです、うん、じゃあ私いいですか。はい。やっと小樽旅行の絵ができました。おということで今日絵を持ってきたので。マジで、マジで写真じゃなくて持ってきてくれたの。マジで、あすごい、上から見たやつだ。どれを描こうかすごく迷ってたんですけど、結局描いたのがあの天狗山のロープウェイの絵にしたんですけど、うん、どうですか。竜みたい言ってた。そうなんです。それも、うん、本当はこの位置だと見えないんですけど、いろいろ合わせてこの位置にしました、うん、あー、なるほどね、自分の思い出の断片を。すごい、竜の雲綺麗。ありがとうございます。海も綺麗。街のあのボヤンっていう感じもすっごく、うん、あ、そうだった、ボヤンとなってたって。本当はもうちょっと大きいキャンバスだったら細かく描きたかったんですけど、うん、いかんせんちょっとちっちゃいキャンバスだったんで、うん、もう本当にぼやけてやって、うん、ちょっとあれなんですけど、でもそのクリアなそこまでなんか、うんうん、すごい綺麗。あ、すごいすごい。私絵描けないから、うん、すごすぎていやいや言葉にならない、うん、嬉しいです。すごいなあ。後で写真撮ってもいい？こんな絵でよければ。すごいよね。すごいですよ、うん、すごいすごい、へーって、あーすごいって、開いた口がそうそう、っていい意味の方で、そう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 、すっげーっていう。すごいなあ、嬉しい。てか飾りたいぐらいだよね。ねえ、本当にこんなのは。そんないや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 、だって思い出したもん。本当ですか、うん、旅行を。あ、やったね、うん、1年経ってる。もう1年経っちゃったんですけど、うん、いや、やっと持ってこれました、うん、このタイミングだからこそさらに、うん、このなんか思い出した感が出てすごいいい、うん、すごいすごいのと懐かしいのと、うん、なんかいろんな思いが、ね、気持ちがこう込み上げてくるというか、うん、海も綺麗綺麗ありがとうございます。すごいな。はあ、ずっと見ていたいけど、はいはい、進まなくなる。次行く。はい、どうぞ。そうそう、うん、そうですね。ではググッとちょっと現実っぽいっちゃ現実っぽいんですけど、松尾は、はい、期末テストの話です、うん、無事娘も中学生になりました。6月に入学式を。6月だ。6月に。そうなんですよ、入学式やる予定の前日に学校がやらないっていうことになって、うん、で入学式もできないまま6月の5日に入学式があったんですけど、うん、で、まあ、そこからまあようやっと通い、うん、そしてなんだかんだと制服、きっちりした制服を着ることなく夏服からの登校になるので、そうなん、ブレザーなんですけど、うん、そういうのを拝むことなく学校に行き、そして初の期末テストがありました、うん、早くない？入学して勉強した？
っていうぐらいの、そう、本当そうです、ね、だから範囲もそこまで広くはないんですけど、それ生徒にとってはラッキー、ラッキーだけど絶対重箱の隅をつつくかのように出るわけですよねだからでも言ってみれば初めてのテストなんで、今までそんなテスト勉強なんてしたこともない子がテスト勉強しようなんて、うん、まあ到底無理な話ですよ。どんなテストかも分かんないし、けど今は本当にすごくて、うん、お勉強表みたいなのが配られて2週間前から日にちが書いてあるんですね、うん、でやる科目の発表も2週間前からもう発表されるんですよ、うん、で私の時は確か1週間前に発表されてたような気がするんですけど、うん、2週間前から発表されて、うん、でそれを細かく振り分けるんですね、その表に教科を、うん、上にそのやる教科が書いてあって、そこに何ページの何をやるかっていうのを全部2週間分の予定を書いて、それを先生に提出して、うん、OK をもらったらそれ通りやって、毎回毎回その日に提出をして先生のチェックを受けて、うん、っていうのをもう毎日2週間の間、え、じゃあテスト勉強を面倒は見てくれるの？面倒はテスト勉強内容は面倒見てくれないんですけどまずこれをやりましょうっていう計画をしっかり立てて、毎日先生がチェックをするっていうところからスタートの、だから本人はこの勉強をこれだけやりましたっていう結果を残すんですよ。なるほど、計画は自分で立てるのね。計画を自分で立ててます。でも先生がこれは多すぎじゃないって言ったら、その計画のアドバイスもくれるんですけど、そこにや自分がこれだけできたっていうのを書いて提出をしてっていうところからもスタートしながら、あとはそのテストの勉強だけじゃなく、今ノート提出とかプリント提出っていうのもあって、試験の日に授業のノートを提出なんですけど、授業ごとにプリント配られて、そのプリントにさらにそこから自分でノートに学習内容だとか、あとはプラスアルファのこととかをそのノートに書いて、それをテストの日の終わった時に提出するんですね。だから勉強だけじゃなくって、そういうノート作りとか、あの問題集のああいうのもやるので、まあそれをやりながらまあ勉強していくっていう感じなんでしょうけど、もうだから細かく勉強するどころじゃなく、そのノートまとめとか問題集とかそっちの方に追われてしまって、勉強になってるんだかなってないんだかだなっていうのと、あとはもうテストの教科ごとに評価、こういうのでこれだけの評価をつけてきますっていうプリントまで配られて、定期テストの点数で内申点が何パーセント、提出ノート のランクが何パーセント以上の出来だと、A、B、C、D みたいなのがあって、これで A だと何十パーセントみたいな感じで、だからそのどのように内申点をつけていくかっていうこと細かく、そういう教科ごとに用紙があって、テストにしてもただ勉強するとかだけじゃなく、もうこのように評価されますよっていうものもダダーンとくるので、親としてはえこんなにいろいろあるのってやばいじゃんって思うんですけど、いっぱいありすぎるから娘は全く理解してないんですよね。だからそれに付き合いながら、いや勉強をさせつつ、でも勉強というより宿題をやるかのように追い立て、ね、結果どうなったのかまだ意見段階は来てないんですけれど、でもまあまあちょっともうちょっと頑張れって私は思ったんですけど、でもいやもう聞いてるとすごい頑張ってる気がするそうでもなんかその緩い感じでやってるので、やりながらゲームしてたりとか、テレビを見てたりとか、ながらじゃないとできない癖になってるのか、何もないとできないみたいなんですよね、静かな環境だと。耳が痛い私もなので、まあまあ、ポツポツっていう感じでは取り組ませてはいましたけど、もう親のプレッシャーが半端なく、今のテストってこういう風になってるんだなっていうのがね、あれじゃない、先生も親に突っ込まれないための平等にこれだけ細かくきちんとやってますよっていう、先生も大変そういう、ね、でもまあこういう基準をつけてたらね、点数もまあつけやすいのかなっていう感じだし、取り組みやすいっちゃ取り組みやすいんだろうけれど、いやまあまあ、今こうなってるんだっていう。今回の期末、うちの学校は2日間で8教科だから44なので、一夜漬けが間に合わないと私のえ2日間でえ一夜漬け間に合わないじゃんってまず思っちゃいましたね。私の頃33の2ぐらいだったと思う。そうそうそうです、私もそうだ、で他の学校、同じ市内の学校とかも3日間あったりとかして、学校によっては1時間目は勉強の時間で、2、3、4であの3教科やってたりとか、だから学校によっていろいろ同じ市内なのに違うんですけど、いや1回に4教科は鬼だなって思いながら、ね、頑張ります、私が頑張りますへえ。カルチャーショック、ね、
では後半戦行く前にちょっと休憩。キンキンカー特別企画、オチがなくても許してね後半戦。はい、久しぶりに会ったということで近況報告を行っております。聞いてほしいことを話すだけなのでオチがないかもしれませんが許してくださいねはいでは後半戦トップバッターは、じゃあ私行かせていただきます。はい、休んでる時にちょっと暇だったのと、たまたまスーパーで梅を大量に売ってるのを見かけたので、うん、初めて梅シロップを作ってみました。で今回梅シロップのジュース、水とソーダで割ったのをそれぞれ用意したんですけど、飲んでください。ありがとうございます。いただきます。私ソーダ割り、私水割りお酒みたいでも水割りでしょソーダ割りですよ、はい、アルコールはないですだよね、はい、私が飲めないので、はい、かわいい美味しい。何でですか。すっごい美味しいですね。よかった。大丈夫ですか。しっかり梅だし、うん、爽やかだし、うん、ちょうどいい、私好みの味です。あ、本当ですか。よかった。いや本当初めて作ったんでどうなるのかと、すごいドキドキしながら作ったんですけど、ていうかどうやって作るの、うん、まあ、簡単に言っちゃえば本当に梅と氷砂糖を交互に入れて、うん、ちょっと混ぜながら、まあ、大体1週間から10日くらい浸かればいいんですけど、初めにまず梅のヘタを取るところからやって、うん、なんかそれが取れないとなんかえぐみが出るらしくて、うん、普通の売ってるやつだとなんか大量生産だからそこまでしないらしいんですって取るのを、うん、だから手作りでそれをやるとより美味しくなるよっていうのを見て、これはやらなきゃと思ってまずヘタを取って、でアクを抜いて、その後にびっくりしたんですけど一回冷凍するんです。あ、細胞壊すってやつ。 そしたら細胞が壊れてより染み出しやすくなるのと、うん、途中でやっぱりちょっと発酵しちゃいやすいのでそれが抑えられるっていうので冷凍するといいよっていうのを見つけたので、それももう早速取り入れて、ジップロックに梅を入れて冷凍一晩置いて、うん、その後に大きい瓶に交互に入れて置いとくっていうだけなんですけど、うん、もう楽しかったです私ちっちゃい頃うちは梅酒を作ってたときと、うんうん、同じ似たような工程だった、うんうん、アルコールが入ってないか、そう、多分そこにリキュールを多分入れるんですよね。入れないかの差なんだ、はい、そう楽しかったもん、ヘタ取るの。そうです、ポロッと取れるの楽しいですよね。未知の世界ですね。えっていうか、うん、それが液体になるの。そうなんです、使ってってたんだ、はい、リキュール入れるから梅酒は液体になるのが分かるんだけど、多分砂糖が溶けてそれでだんだん使ってきてって感じですね。あ、梅成分を、お水を入れるわけ。あ、何も入れずに本当に梅と氷砂糖だけなんです。じゃあ最初は硬いってこと。初めは本当に固体がパンパンって並んでるだけなんですけど、だんだん日にちが経つにつれてだんだん溶け出してきて砂糖が、うん、で使っていくっていうので、それでやっぱりちゃんと混ぜないとやっぱり発酵しちゃうんで、必ず毎日1回以上は混ぜて冷暗所に置いとくっていう、なんか実験みたい。え、発酵しちゃダメなの。発酵するもんじゃないの。やっぱりちょっと良くないらしいので、そしたら、まあ、どっちみち最後にちょっと煮沸っていうか、まあ、アクを取りながら弱火でちょっと火にかけるんですけど、それをすれば、まあ、ちょっと発酵してもいいらしいので、まあ見ながらみたいな形ですかね。そうなんだ。梅シロップに関してはなんか良くないみたいですね。へー、はい、すごーい、うん、普通の試みだったんですけど楽しかったです。すごい、うん、ちっちゃい頃だからお母さんと一緒にやって楽しいっていうのがあるけど、うん、今はめんどくさいって思っちゃうから、ね、いや時間があったんでだって私シソジュース、うん、作り方さとみんに教えてもらったけど、うんうん、結局買ったもんそうなんですか。あれすいませんさすがさとみん、ねうん、そっか、はい、うん、じゃあ、うん、次行く、うん、じゃあ松尾行きます、うん、はい、この落ち込んだ気分を吹き飛ばして、はい、吹き飛ばせるかなはい、松尾は寝具の話です。はい、寝具、映画とかの歌とかじゃなくって寝るための道具の話です。うん、だいぶ前にトゥルースリッパーを買ったという話をしました、はい、まあ、娘のを買い、うん、私の長く使ってたものも交換し、うん、となると
もう一人相方さんもまあまあいいのを使ってたんです。いいのというか、うん、まあ分厚めのやつを使ってたんですよ、うん、でトゥルースリーパーは試してみたけど、うん、ガタイがいいのでというかまあまあ大きいので、うん、沈み込みすぎちゃうんですよね。重さでだから要はペタンってなっちゃうの。そう、トゥルースリーパーだと柔らかいので、うん、沈み込んじゃうんで結局は腰が痛いらしいんですね、うん、だから自分も欲しいっていうところからまあいいものを買ったんですけど、でもそれもまあ何年か使ってるんでちょっとへたってきてたんですよね、はい、だからそろそろ買い替えてもいいんじゃないっていうのをガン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 ってきてまあまあそっかってまあまあうちらもね買い替えたし、はい、と思い買い替えました、うん、ふんふん。で枕も古くなっているっていう話から、うん、あまあ確かに枕も古くなってるしまあそうね買い替えてもいいかなって。枕もまあまあ枕屋さんでいいのを、いいのって言ってもまあまあ1万ちょっとぐらいのやつですけど、うん、もっといいのはもう本当に自作のは3万ぐらいとかしたりする中の、うん、そこに売ってる中でも安めのやつっちゃ安めのやつですけど、でもまあ私の中したら枕で1万ってすっげえなっていう、半分オーダーメイドみたいな自分の好みで組み合わせで作ってくれるようなやつ、組み合わせとかではなくもう市販のやつではあるんですけど、うん、大きくてちゃんと首のところの支えもあって形が寝返りしやすいというか、うん、首もこう向けてっていうような感じはちょっと枕なんかでも普通の羽枕とかそういうんじゃなく、うん、ちょっとランクがいいような感じの枕、うん、にしたらすごいんですよ。そうするといびきとかすごかったのがいびきとかも静かになってるし、うん、あの寝相も悪くてすごい娘とかに迷惑がかかってたところを、うん、ちゃんと自分の布団で収まって寝るようになり、でもう娘は枕を抱きつき枕で、うん、もうすごく長いタイプのやつを使ってるので、うん、それがストッパーになるので、まあ、彼女も布団を乗り越えることなく寝具を変えたことによって自分のスペースを守れるようになった。犯されない、娘が飛び込んできて蹴られることもなく、うん、寝具を買い替えて体調が良くなったとかそういうことじゃなく、うん、心よく自分だけの場所として寝ることができるようになった。買い替えてよかったなって。ゆかちゃんも枕買い替えたの？あ、私は枕は買い替えなくって、うん、あれどなた、え、シホリンでしたっけ、アドバイスもらった時にバスタオル、タオルを敷くといいっていう話があったので、うんうんうん、私枕を見に行った時にいろいろ試したんですけど、うん、私はやっぱりどこにも合う枕がなかったんですよね、でやると私仰向けとか首がこう枕、うん、下手くそなのか頭がねそっくり返るんですよ、いろんな枕使っても、うんうん、なのでもうちょっともう不愉快というか不快感が不快感があったので、うんあうん、ここにある枕は私にはでもオーダーメイドは手が出せないので、うん、でやっぱり落ち着いたところは、うん、バスタオルがベスト、うん、ということで私は買いませんでした。でも敷きパッドも新しいやつのちょっと爽やかな感じのにしたり、うん、今はちょうど羽毛の肌掛け布団を注文しているところです。さらに長い期間のお休み睡眠時間も取れちゃうよねということで寝具周りを、はい、充実させました、うん、じゃあそれと、まあ、ちょっと似たような話になっちゃうんだけど、はい、私ついにポチッとしました、うん、セブンスピローを買いました。いかがです、うん、ねえ、シングルサイズで買ったんだけど、うん、縦が68センチで横が90、うん、来た時とにかく大きさにびっくりした、うんまあ、布団の3分の1ぐらいありますから本当に大きい、ね、びっくりしますよね、うん、で私は CM とか見てると朝起きた時に違いが分かりますってやってたけど、うんうん、私は最初に寝転んだ時にもうそれを実感した。すごい柔らかい、雲の上にいるみたいで、うんうん、最初に寝転んだ時にふふって笑っちゃった届いて4日ぐらいなんだけど、はい、毎日寝転がるたびに笑ってる。いいな、なんか起きた時の幸せよりも寝る直前の方が感情をしっかり持ってる分、うん、なんかふふって笑って眠れるって、うん、最高じゃないですか、うんうん、で多分心地いいからきっとあまり寝返りを打ってない、うん、上向いて寝るのが本当に気持ちいいんで、うん、でも起きた時に動いてないから体が硬くなってるなと思うんだけど、うん、肩こりとか腰痛とか痛いっていう感じはない？ねえ、うん、枕で、うん、それ聞いちゃうとそっか
本当もっと早く買えばよかったって思って、ほお、そっか、やっぱり枕かセブンスピロー試してないからな。お、気持ちいいよ。本当ですか？だって笑っちゃうんだもん。笑いたい。一人で寝転がってんのにって笑っちゃうんだよ。自分で私バカかなって思うんだけど、ね、最高に幸せな瞬間じゃないですか、うん、笑ってその日の一日を終われる、うん、最高。本当ですか？さっき言ってたけどね、1万円超えるのはちょっとって言ったけど、うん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 、まあ高いは高いけどね、うんうん、でもまあね、さあどうする、ゆかちゃん。いやね、この調子でね、寝具周りどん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 バージョンアップさせていったらやばいですよね。でもおすすめ、うん、ちょっと見てみようかな。ポチらないように見るだけ見てみようかな。ポチってよかった。おそっか。ということでそろそろお時間になってきましたけれども、はい、最後にゆかちゃん言いたいことがあるんだよね、うん、はい、本当はね、うん、本当はね、うんうん、私がずっとずっとずっと手に入れたいと言っていた、はい、あるものを手に入れたので、うん、その話をねしようと思ったんですけど、うん、収まりきらないなと思って半分諦めてたので、はい、次回熱い思いの丈をぶちまけたいと思います。お付き合いください。はい。何の話だろう。なんとそうですね、ヒント、3月に発売されたものです。で今なかなか手に入らなかったり、ね、そうですね、手に入りません、うん、ピンときたかな。では以上、特別企画オチがなくても許してねのコーナーでした。あっという間のエンディング。通り、うん、たくさん喋りすぎちゃった。はい、うん、ついつい嬉しくて。4ヶ月ぶりだもんね。はい、では番組からの告知、金ちゃん銀くんどんちゃんお願いします。金銀堂では皆さんからのメールを大募集しています。コーナーの感想、ご意見などどんどん送ってください。番組ページのお問い合わせボタンをクリックするとメールが送れます。番組内で採用された方には金銀堂オリジナルグッズをプレゼント。もちろん番組ブログへの書き込みもお待ちしています。はい、熱い。楽しんでもらえたかな。楽しかった。私たちは楽しかった。私たちは楽しかった。はい、じゃあいっか。はい、はい、ではここまでにしたいと思います。それでは次回も金銀堂。この番組は銀プロダクションの協力でお送りしました。おしまい。